know when you signed up for Shogun, when you got the call, you're a part of this project, what it would be? Did you have any inkling that this is where you were gonna land? Yeah, I could never have imagined, you know, and then especially 70% Japanese language with subtitles, how can we get the reaction from the world? But it worked. It worked.将軍はポリコレ作品だという声が国内で広まってしまう。真田さんの魅力、欧米諸国にバレる。こんにちは、皆さん。旗本エリタです、おひさ。先日うっかり歴史を作ってしまった将軍ですが、今日本で大論争が巻き起こっています。18部門で受賞したことで、今までの最高記録を大幅に塗り替えてしまった今作。そんな誇らしい今作に対し、今作はポリコレしてなかったから最高だった。という国内からの声が大バズりし、1000万回以上も閲覧され、それに対してポリコレそのものだったろう。と反論意見が止まらない様子で、将軍がポリコレ作品か否かで令和の大論争が勃発。さらにその陰では欧米で将軍批判勢が着々と増えているようで、そして作品賞を受賞したことでプロデューサーとしても俳優としても今一層注目されている日本が誇る名俳優真田さんですが、以前から彼はホットだ、ハンサムだとネット上で騒がれていました。ハンサムすぎて自分が本当にノンケか混乱してしまう欧米に来まで出てきてしまいました。早速事の概要と国内欧米に来たちの声も一緒に紐解いていきましょう。高評価やろう。まずは国内からの現在約1100万回閲覧されているこの投稿ですね。将軍快挙だな。正直えって思うようなシーンもあったけど、日本人が監修しただけあって全体的に出来が良かった。あとポリコレに全然配慮してないところが最高だった。米国はポリコレにだんだん嫌気さしてきたところっぽいので早く脱却してほしい。じゃないと映画もドラマも全然面白くないというものなんですが、皆さんどうでしょうか。賛成ですか、反対ですか。最近の欧米作品は黒人や LGBT など作中で無理やりマイノリティを登場させるので嫌気がさしていた。それとは真逆をいくような形で本物の日本人が今作を作り上げることで完成度の高い作品が出来上がったと、そのように言ってるわけですが、リプランの人のほとんどが反論していると。いくつかその反論の声を見てみますと、いやポリコレ山盛りの作品ですよ。アメリカのドラマだけど多様性を重視して日本人をご利用ししてねじ込みまくった作品ですから、ポリコレに配慮してない作品ってこんなのですよ。これほどポリコレのお手本になるようなドラマはないと思うが、ハリウッドとディズニーが試行錯誤してとうとうポリコレアンチも丸め込めるくらいに違和感ない域に達したと見える。みんなポリコレに配慮したみたいな言い方になってるけど、そういうことではなくて Political Correctness 政治的妥当性という流れがあったおかげで、白人や黒人に役を取られず、勝手な解釈で日本を描かれずに、日本人が日本人役をして日本の表彰を日本人が監修できたということなのでは。本人は顔真っ赤だろうが指摘されまくることで正しい認識を広めてくれた両ポストで草。日本人が監修しただけあって、日本人へ監修を依頼した日本人への配慮、これがもうまるっきりポリコレなの草。この人ポリコレの意味が分かっとらんのじゃな。まあこれで一番滑稽なのは、その国ではマイノリティの人たちのストーリーが非ポリコレとなってることだな。そもそも将軍なんて物語自体がアメリカではポリコレなんだよ。というか本来のポリコレってこういうことで、ディズニーがやらかしたブラックウォッシュとかはもはやポリコレとはかけ離れた何かになってるってことだな。少なくとも日本においては、将軍はハリウッドにおける日本人軽視や偏見および誤ったアジア文化の消費を止めようと真田広之が頑張ったからこそ実を結んだ作品であり、まさにポリティカルコレクトネスの結晶なんですが、ポリコレの意味分かってますと投稿主が袋叩きにあっている状況ですね。これ個人的にどちらの言い分も分かるんですが、皆さんどうでしょうか。投稿主はあくまで日本人としての立場でポリコレてないって言ってるわけですよね。でも反論コメは、欧米視聴者から見たら僕たち日本人はあくまでマイノリティであり、こんな作品はポリコレそのものだと。そう言ってるわけですが、ポリコレって直訳すると政治的正しさっていう意味ですよね。LGBT や人種的マイノリティがたくさん出てくる作品って、彼らが今まで虐げられてきたから出番を与えていこうっていう意図の行為だと思うんですよね。しかし今作は制作元が真田さんにお願いしたことで、彼が本物の日本を海外に見せたかったと言ってこだわり抜いて作りました。この意気込みによって結果的に日本人の演者だらけになったわけですが、
果たしてそれはポリコレだと言えるのでしょうか。僕はそれは完全なポリコレだとは思わないんですが、皆さんどう思いますか。続きまして、将軍出頭民が欧米で爆増してますんでぬるっと紹介します。将軍は確実に過大評価されているが、この作品が受賞することで他の海外の作品も評価され始められるだろうからいいことだと思う。将軍は史上最も過大評価されている作品だ。眠くなるほど退屈な作品だったが、見てて楽しいのは理解できるが、 B 級の作品なんだよな。演技も制作側も。面白いのは日本の歴史が知れることかな。本当に同感。最初の2話だけ見てキャラが好きになったから他の要素は無視してるって感じ。超過大評価されてるよな。アンジンがチャンバラしてるとことか、前作が触れていないところを無理やり見せつけたかのような作品だったな。ゴミ作品だ。今作を批判したら奴らに罵倒されるから、将軍批判はやめとこうぜ。将軍が過大評価されてると思ったのは俺だけか。将軍は今作の作品で一番過大評価されている。何も特別じゃなかったという感じで、今作には少なからず批判意見があるようですが、どの内容を見ていてもリプランも閑散としていて、あまり内容のないスッカスカな投稿が多いので無視でいいと思います。900万回以上閲覧されているエミー賞を受賞したという速報ではほとんどの人が称賛してますし、日本のことを特に特別視していない僕の友人でさえ、将軍ってあれすげえなって言ってましたから、そういう意見が欧米諸国では多いのかなと肌で感じています。何はともあれ誇らしいことには変わりがないです。続きまして、今作が受賞したことで今一層注目されている真田さんですが、彼は以前から映画界でも知名度があったので、彼に魅了される人が続出しているということで、いくつか紹介します。真田は本当にホットね。彼は今までもホットだったけど、そういう男子はドジャーズのユニフォームが本当に似合っている。彼より美しくハンサムな男は存在するのだろうか。彼が画面に現れるたびになんか温かい気持ちになるんだ。僕はおそらくノンケだと思うんだが、本当に魅力的だ。リングでの彼が本当に大好き。ジョン・ウィックのトレーラーを見てこの投稿をしなきゃならないと感じた。彼が本当に大好き。ハンサムだし画面に花が出るんだよね。リングはリメイクもいいんだけど、オリジナル版はありえないほどハンサムな真田が出てくるから有利なんだよな。ほんとかっこいいし髪型もイケてる。モータルコンバットに出てた真田は本当にハンサムだ。キムタクに似てると思うのは気のせいかな。年齢関係なしにワインのようにいい年の取り方をしている。真田のプロフィールを見たんだが、彼がホットすぎてマジでびっくりした。この映画でもイケてたわよね。膝から崩れ落ちたわ。女性はもちろんノンケニキまでももう混乱させてしまった真田さん。彼のこれからの活躍が待ち遠しいですが、皆さんはどう思ったのかコメント欄で教えてください。このチャンネルでは欧米のマジかよっていうニュースを楽しく紹介してます。チャンネル登録、高評価、ベル通知、概要欄からインスタ、ツイッターをフォローしていただけるととっても喜びますのでよろしくお願いします。それでは一日よし。真田さんの魅力。真田さん、先日うっかり以前から彼はホットだ、ハンサムだとネット上で騒がれてしまって、とうとうポリコレアンチも丸み込めるくらいに、勝手な解釈で日本を書かれず指摘されまくれること、他の海外の作品も評価され始まるという感じで、今作には何はともあれ誇らしいです。何はともあれこの投稿をしなきゃならない。この投稿、ワインのように良い年のと、女性はもちろんノンケニキまでももう